はい、それでは第14回プロデューサーレターライブのテスト放送を始めたいと思います。ということで、放送をご覧の皆さんこんにちは、コミュニティチームの望月です。はい、なんですか、お肉、あ、お肉、今日もお肉ボードあるんで、それは会場を後で映しますから、まあ落ち着いてください。はい、ということで、例によってレターライブ本番に向けたテストを今から行っていきたいと思います。ですね、まず最初に YouTube で、このテスト放送をご覧になっている皆さん、Twitter ハッシュタグのですね XIVLIVE14LIVE をつけて、今の放送の音声が大きい小さい、あるいは、後ろに流れている曲大きい小さい、または映像に乱れ等ないか、お聞かせください。ただいま第14回プロデューサーレターライブのテスト放送を行っております。今 YouTube でご覧の皆さん、ハッシュタグ XIV ライブで、状況をお聞かせください。大丈夫だよというのも、いただけると助かります。大丈夫、まだまだあ、そうか、なるほどね。はい、ということで、まあ、いつも通りのテスト放送ではあるんですが、名古屋感が全くないなっていう、さっきふと気づいてシャチホコでも置いておけばよかったかなと思ったんですけど、まあ、そもそもそんなもん用意できないよねということで、結局いつも通りお送りしております。はい、ただいま第14回プロデューサーレターライブのテスト放送を行っております。どうでしょう、ちょっと音割れかも。喋ってる声が音割れしてますか。はい、ただいま第14回プロデューサーレターライブのテスト放送中です。YouTube でご覧になっている皆さん、Twitter のハッシュタグ XIV ライブをつけて、声が大きい小さい、あるいは、後ろに流れている BGM が大きい小さいなどありましたらお聞かせください。お願いします。どうでしょうか。ただいま第14回プロデューサーレターライブのテスト放送中です。大丈夫そう。はい、ありがとうございます。 YouTube 大丈夫そうなので、じゃあ次の Twitch の皆さんに行きたいと思います。はい、では Twitch でご覧の皆さん、実際その場でチャットのところで大丈夫ですよね。あ、 Twitter がいい、わかりました。じゃあ Twitter で同じくお願いします。ただいまから、Twitch でテスト放送をご覧になっている方、ツイッターのハッシュタグ XIV ライブで、こちらの映像がちゃんと届いているか、声が大きい小さいなどなどありましたら、お知らせください。お願いします。若干割れてる、割れてるという人がいます。ツイッチで若干ですけど音が割れてるって言ってる人、回線、なるほど、わかりました。じゃあツイッチ大丈夫ですかね。はい、もうちょっと喋ってみますか。あ、大丈夫そう。ただいまプロデューサーレターライブ第14回のテスト放送中です。今はツイッターで、ツイッチでご覧の皆さんに、テスト放送がうまく届いているかどうか、ご協力をいただいております。大丈夫でしょうか。ただいま第14回、プロデューサーレターライブのテスト放送をTwitchでご覧の皆さんに向けてお送りしております。この後ニコ生のテストもやりますので、もう少々お待ちください。大丈夫そう、大丈夫そう。エコーって言ってる人がいるのは会場の音響ですね。はい、そうですね、若干エコーが効いてるのもこれ会場の音響ですよね。はい、あ、なるほど。今若干エコーが効いてるように聞こえるのは、本番ではなくなるとのことなので、そこは大丈夫です。ありがとうございます。じゃあもう次のテッチ大丈夫ですか。はい、では最後に、ニコ生でご覧の皆さんにお願いします。ニコ生の方は、コメントで大丈夫です。それではニコ生でご覧の皆さんお願いします。ただいま第14回プロデューサーレターライブのテスト放送を行っております。声の大きい小さいなどありましたら、コメントでお聞かせください。映像がもやってる。映像がもやってるは新しいですね。映像がもやってる、なんだろう。
うん、こっちに打つっていうのは大丈夫なんですけどね。そうかな。ちょっとじゃあそのあたりは、確認をしておきます。ただいま第14回プロデューサーレターライブのテスト放送を、ニコ生でご覧の皆さんに向けて行っております。声の大きい小さい、背景後ろに流れている BGM の大きい小さい、映像の乱れなどありましたらお聞かせください。どうでしょうか。ただいま第14回プロデューサーレターライブのテスト放送を行っております。どうかな、大丈夫かな、どんな塩梅ですか。はい、ただいま第14回プロデューサーレターライブのテスト放送を、ニコ生でご覧の皆さんに向けてお送りしております。はい、コメントで喋っている声の大きい小さい、あるいは、後ろに流れている BGM の大きい小さいなどありましたら、はい、周りのレアがやっている人は今テスト中だからで、はい、あ、わかりました。はい、あと、今自分が喋っている声以外 あのガヤガヤが聞こえているかと思いますが、これはもう会場の状況をリアルタイムにお届けしているからなんですけど、本番中は、全て、聞こえなくなるというか、まあ、皆さん、静まった状態でご覧いただけますので、そこに関しては大丈夫です。ありがとうございます。その他大丈夫ですか。大丈夫ですか。はい、はい、では、ご協力ありがとうございました。大丈夫そうなので、次のフェーズに進みたいと思いますが、それではそんな会場の様子をまた例によって皆様にカメラでお届けしたいと思います。はい、会場の皆様、ただいまからカメラで会場の様子を映します。ですので映りたくないよという方がいらっしゃいましたら、若干顔を伏せるか、手で目を隠すとかいろいろやってください。いいですか。はい、ではまずこちら映ってるのがニコニコ超会議3の会場にも展示してあった、モグリたちですね。今回は2体、名古屋に来ております。はい、この前で記念撮影なんかも行っております。はい、そのまま続いていきます。モグリの隣には例によってお肉ボードが置いてあります。コメントを皆さん続々と書いてくださっているので、そうですね、はい、こんな感じでちょっと今も書いてくださってる方いますね。ありがとうございます。はい、このお肉ボードは後日開発のブースに飾られることになりますので、また1枚増えますね。はい、でその隣が物販になっております。また今回もたくさん並んでいただいてありがとうございます。そしてその隣が入り口なんですが、脇には、またタペストリーでかいやつが2枚あって、あそこで写真などが撮れるようになっております。ざーっとそのまま右に行きますと、バトルチャレンジコーナーがあります。そうだ、今だ、映りたい人は今思いっきり手を振るんだ。素晴らしい。あのあたりで今回はリバヤさんのバトルをやっておりまして、これもまあニコ超の時と同じなんですけれども、強さ的には芯の方をベースにしているんだけど、柵が途中で外れるという、あんな感じのやつですね。はい、ありがとうございます。続いていきます。そしてあそこで吉田プロデューサーとの交流の場が設けられておりまして、やれサインやら何やらと写真を撮りますよという感じで頑張っております。大丈夫です、ありがとうございます。はい、続いてでこちらが、テスト放送を行っている今の壇上と、あの向こう側ではあのテクニカル関係のですね、皆さんに映像をお届けするために頑張っている状態と、いつになくリアルな真面目な表情を見せているソケンさん、やべ、映ってますよ。はい、アニー先輩ですね。はい、という感じでございました。なんとなく会場の雰囲気伝わりましたかね。はい、大丈夫ですか。はい、ということで、いよいよ
会場の紹介も終わり、テストも終わりましたので、ゲストをお招きしたいと思います。多分ですね、今回、お招きするコアメンバーの方が今までで一番緊張されてるんじゃないかと思うので、っていうと余計緊張することは分かってるんですが、あえてこの振りをして、皆様に生温かく見守っていただこうかなと思っておりますので、ぜひよろしくお願いします。ということで、今回ですね、鈴木武夫さんにお越しいただいております。鈴木武夫さん、お願いします。よろしくお願いします。緊張してます。知ってます多分僕も分かってるし、会場の皆さんも分かってるし、これをご覧になっている皆さんもみんな分かってると思います。いいんです、いっぱいお話をしてだんだん緊張を解いていきましょう。はい、はい、よろしくお願いします。これ急に静かになりますよね。そうですね静かになると余計緊張するんですよ我々は。なので、あの適当にガヤを入れてもらえると助かりますが、まあ皆さん真面目ですねいいや、はいじゃあ武夫さん、はい、自己紹介をお願いします。あ、はい、FF14 の、はい、コアメンバーの中でグラフィックのリードをやってます鈴木武夫です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ということで、はい、あのイベント始まってますが、今まで何してたんですか。今まで、あ、そうですね、皆さんと会場であのバトルチャレンジ、バトルチャレンジを2000ほど、あ、2000ほど、え、一緒にやらせてもらって、結果聞いても大丈夫ですか。それ大丈夫でしたあ、もう、はい、本当頑張りました。勝った、勝ちました。何やってたんですか。一戦目は召喚、はい、召喚士でやったことなかったんで、まあ、基本 ひたすらルインダーを打ってるっていうだけで5人ぐらい落ちちゃったんですけど、それでもギリ勝ちました。5人落ちたらすごいですねでも頑張りました。はい、で2戦目はナイトメインで、ナイト、はい、あのいつもやってるんですけど、まあ、ナイトでやって、で、あの周りの人もみんな火力が高く、なるほど、ね、あっさり勝てました。無難に、もう良かったです。本当いい報告できてよかったですね本当ここに来る前は、はい、あれは本当簡単だから負けないんでとかいうのを開発のみんなに言われてて、はい、これはもう勝たないとって思っててやったんで、はい、ちなみに僕はですね、はい、あの会社出る前にあのデザイナーチームの皆様にうちの竹をよろしく頼むまあ皆さんことづかっております。はい、頑張りましたありがとうございます。はい、じゃあソケンさんもそろそろこちらの方に終われば、終わって、そちらの準備が終わっていれば大丈夫ですか。これはなんか出ていいことあるんですか。いいことがあるかどうかは分からないですけど、まあ、絵面的にね、3人の絵も欲しいかなと思ったんで鼻かんでますけど大丈夫ですか。テスト放送なんで大丈夫ですよ。はい、本番はこんな感じじゃないですけど、はい、はい、大丈夫ですか。緊張してるんですか。だいぶ緊張されてるみたいですよ。手汗びっちょりです本当にじゃあ今あれだ、バトルチャレンジだったらもう本だな多分そこで落ちますね。ミンポちゃんだ、ミンポちゃん連こんな感じで大丈夫なんですか何するのテスト放送。ここから、まあ、あの本番でも多分こういう並びであの武夫さんに質問をしていくので、あ、そう、はい、あのテスト放送用にまたいくつか、ね、質問を用意してきました。あ、なのでそうだよね。そう、いや、いいですよ、ソケンさん、あのちょいちょい遊んでてくださって、はい、遊んでも、あの俺自由な枠だもん、ね、そう、自由枠です、完全に自由枠です放たれたのなんか野良犬みたいなでもね、早くよこせ、うん、あの武夫さん、何気に同期ぐらい。そうですね、旧スクエア時代に入ったのが同じぐらいで、どんぐらい前なんですか、それってプレステの最後ぐらい。そうそうそうですね、うん、10? 98年だか99年ぐらいじゃなかったかなって感じ。多分あのクロノクロスって知ってますかね。知ってる人いますか。おおお、あれをが一番最初に出たタイトルで、あの時はアニメーターとしてやってました。でその後、激空間プロ野球って知ってる人います。急に渋いとこ行きましたおー、いましたね。やった、いや、もう作ったな激空間プロ野球に次に行ったんですよ。で、その時にサウンド、はい、ソケンさんだったんです。その時一緒だったんですか。一緒だった。そうなんです。
初めてね。へえ。PS2 ローンチタイトルっていうね。そうです。ローンチ目指してね、まああれですけど。ああ大変でしたね。うん。なんか一番最初で、ね、PS2 の開発機材がね、はい、届いたと思ったらね、PS2 ってなんか発表された時にこう側出てたでしょ。出てましたね。なんかこんぐらいの大きさみたいな。はい。だったじゃん。開発機は開発機に。こんなん来て、いやそれ持ったでしょ。いいよ。本当こんぐらい。本当最初そうです。でそれが PS2 とそっくりそのまま拡大したようなやつが来たから、あみんな世の人たちはこれを買うんだ。あみたいな。これみんな家庭に買うかこんなでけえの。こんな感じ。いやもっと全然でかい。いそうですね、うん。こんなもん？腰丈ぐらいある。なんかタワー PC ぐらい。へもっとでかいですね、うん、それが来たからねえっ、ー、と思ってたんだけど、まあ多分 その頃、まあ、別のフロアで開発機材来て同じように竹尾さんもえなるほどね、うん、で打ち上げがあそう打ち上げ野球見に行って野球作って野球見に行くってよく分かんない打ち上げでしたけど巨人広島戦かなすごい自由ですね、それ東京ドーム見に行ってその後、はい、なんかプロ野球選手がやってる居酒屋行ったに行って、うんはい、飲むっていう打ち上げでしたね。ヘペレ系だったもん、はい、楽しそうほぼ覚えてないその頃からですね、ソケンさんとは、ねはい、じゃあそこでその後一旦別れ、今回また合流するみたいなそんな感じですか。そうですね、その後は、バウンサーっていう、あまあこれも渋いね、会場で笑ってる人います、ね、だって分かってる人の反応は確実にプークスクスなんですけど、分かんない人はんっていう、そのすごい分かれてますよ。はい、でそれカットシーンとかアニメーション作ってて、はい、はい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 、で FF10 多分これは知ってる人結構いると思うんですけど、はい、FF10 のアニメーションやって、はい、で FF12 のアニメーションのリーダーやって、はい、でFF14 ですかね、メインの作業は。なるほどね、うん、割と FF 畑な感じで後半はそうですね。そうですね、なんか前半ちょっとあれですけどね、裏通りというか、まあ、そうですね、そんなことないですよ、そんなことないです、もうベルキドイ一本道ですよ、ね、で、まあ、あと、はい、あのスタッフロールとかだと、はい、キングダムハーツとかフロントミッションとかにも載せてもらったりとかしてましたけど、それの秘密に関してあれじゃない、高校生にちょっと触れてもらえばいい。そうですね、あんまこれそうバンバン言っちゃわないほうがいい、バンバン言っちゃわないほうがいい、空気読めないんですみません大丈夫ですよ、はい、いいと思います。というのが鈴木武雄さんでございます、はい、あのあーそっかそっか、俺がやったことあるタイトル触ってた人なんだねぐらいな感じで、若干皆さんとこれで距離が縮まったんじゃないかななんて、はい、あの大丈夫、まあ、もうちょっと縮めたほうがいい、もうちょっと縮めたほうがいいこれはもうちょっと縮めたほうがいい、なるほど、うん、じゃあ、まあ、足りないと思うね、足りないってことなんで、あの事前にいただいた質問、はいはい、どんどん投げちゃっていいですか。そんなんある。これね、あとね、これすげえ、まあ、自分だけだと思うんですけど、皆さんからすると鈴木武雄さんなんで、鈴木さん質問の中で鈴木さんの好きな BGM を教えてくださいと書いてあるんですけど、僕鈴木さんって呼ぶのすごい気持ち悪いんで、はい、武雄さんのままでいいですよね、はい、大丈夫それで、はい、わかりました。会社でもみんな武雄さんとか武雄くんとか鈴木が多いからしょうがないですよね。はい、鈴政スーさん、武雄さん、あと、あもういいかそれ割とね、鈴木だらけな、はい、ということで1個目です、はい、武雄さんの好きな BGM を教えてください。はい、14だと自分好きなのは、ね、はい、リムさんの朝の方の音楽が結構ね好きなんですよね。夜明けとともになる、うん、なんで制作とかリムさんまで行ってなんかあの音楽聴きながらやったりみたいな、初めて聞いたてか武雄さんと音の話するのってなんかしたことないですよ。そうですね、あバトルだとアルテマ戦とかね、アルテマね、そこは好きですけど、渋いところだとやっぱりリムさんの朝最高っす。あそうですか、あれ最高っす。 ありがとうございます、はい、聞いたことねえ初めて知った、うん、そうです。朝が好きなんですね。そう、朝の方が好きですね。夜になったらどうするんですか。夜になったらまあどっか行っちゃうしかない、ね、どっか行っちゃうしかないだって嫌いってわけじゃないですけど、いやいや、ただ朝、本当朝になってほしいと。あなるほどね、うん、
分にそう。はい、わかりました。ありがとうございます。はい、2つ目、髪型についてなんですが、はい、アフロヘアや歴代 FF シリーズ登場人物の髪型などを実装する予定はありますか？アフロいいね。あ、自分も昔アフロとか、はい、ドレッドとか金髪とかいろいろしてたんですよ。竹雄さんが、ええ、ドレッド見たことあるか。ドレッド時代とかアフロ時代とかあったんで、結構髪型を今だとそんな思わないですけどね思われないですけど、髪型を結構変えたいっていう要求は自分も大きいんで、いろいろ作りたいなとは思うんですけどね。はい、じゃあ、 あとまあ FF シリーズか。 FF シリーズですね。そうですね、ライトニングコラボとか、そうですね、で作ったやつは結構出来が良かったんで、はい、まあ、今後も FF タイトルのやつは、ね、少しずつでも入れて、機会があれば入れてみたいなとは思ってます。可能性あり。うん、なるほど。作ってみたい、自分も。楽しみですね。はい、楽しみなんですけど、その冒頭 の、 その竹雄さんがアフロにしたっていうインパクトがもう僕の頭の中から消えないんですけどその虫も殺さないようなそう、何を思ってたの。多分若かったんですよね。若気の至りですか。若気の至りだと思います。まあ、スクエア時代ですけどね。スクエアになってた頃かな。周りの方でも結構そういう奇抜な髪型の方たくさんいらっしゃったんですけど。あ、どうだろう。その昔のスクエアって僕も分かんないんで。時田さんとか結構ね、チラチラチラってなってますよね。うん、でも結構みんな好き勝手にはしてましたよね。うん、なるほど。昔、まあ今も好き勝手にはみんなしてるますけど。笹流さんとかモヒカンだったもんね。あ、うん、うん。まあ別に髪の毛が何だろうが仕事できるよね。まあそれはもちろん。そういうスタンスですから。うん、なるほどね。今はちょっとね。今はちょっとおとなしくなっちゃいましたけど。はい、構成した後、はい、なるほど。兄先輩のが最近なんかちょっと寂しいから。兄先輩もおとなしくなっちゃいましたね。ね、ちょっと。あれじゃない。そうだから最近ね、あのアニー先輩を見た人はなんであの人がアニー先輩なのかが分かんないよねっていう由来が分かんない、そうことは言っているので。でも俺アニー先輩より前にアニーって言われてましたからね。金髪アフロにしてたんだ。初代アニーって、はい、そういうことか。え、金髪アフロ。金髪のアフロにしてた時もあります。で、シャンプーしてオレンジ色になってきちゃってアニーみたいだとかっていうのは言われてた頃はある。あ、じゃあ多分みんな知らないと思うけど、机に初代2代目ですね。あ、でも何気にアニー先輩も大体多分ね同じぐらいなんで、ね、ああそうですよね。古いね、スクエア時代の人間ですよね。そうです。すげえ。ちょっとこんなんで近づきます距離今逆に若干ね溝が生まれてるかもしれない。金髪にする人とは仲良くなれないかもみたいな。そうね。あ、でも言わなかった方が良かったから。そういう意味で言うと僕も一回だけ金髪にしたことがあって、なんでなんですか。モテたかった。いや、あのね、一回ぐらい痛いことやっといた方が後々やんなくていいかなと思って。20歳になるかなんないかぐらいの頃にすごい筋にしたことがあったんですけど、まあ、割とその身長、まあ、兄先輩ほどじゃないんですけどそこそこあって、怖いね。じゃあそうなんですよ。その状態でね、渋谷のセンター街歩いてたらなぜかセンター街がこうモーゼの10階のあの時のようにこうファサーってこうなるほど。日曜ですよ、日曜なのに誰も近づいてきてくれないぐらいこうね距離ができてしまったので、もうやんねって思ってそれ以来も金髪は封印しております。色のついたギャングみたいな。そうですね、ちょうどそういう時代でしたからね。狩るか狩られるかみたいな。もう我々狩られる世代ですね。そうですよ、バンバン狩られる。近づいてます本当に大丈夫かな。近づいてる。近づいてますよ。めちゃめちゃ近づいてる、はい、はい、じゃあ何すか今ね。チャンスタイムだ。チャンスタイム。もうお客さんに絡まれてるから何言ったってどうせ聞こえる。聞こえる。そうです。好きなこと言えよじゃあそんな好きなこと言えそうな質問にちょっと投げちゃおうかな、FF7 のソルジャーの制服など今後も過去の FF シリーズに登場した装備を実装する予定はありますか。はあ、これもまだ決まってるものはないですけどね。やりたいっていうのはっていう話は出てるっていうぐらい。あ、なるほどですね。で、はい、そう、やっぱ
F、さっきの髪型じゃないですけど、はい、FF シリーズのものを期待してるっていう声は結構聞くんで、なんでそこもちょいちょい足していきたいなっていうのは。なるほどね、はい、あります。ある日気がついたら実装してるぞみたいな。そうですねまあなんか実装されそうになったらお土産で持ってきたいですねなるほどね、うん、なんとかなんとかね、こっそり。あ、楽しみですね、はいはい、装備シリーズでもう一個あります、うん、格闘士モンクの風魔シリーズのような和風デザインの装備を追加してほしい。どうでしょうか。あれかっこよかったですね。あれかっこよかったですねあれ系は自分も追加したいんですけど、はい、できればあのお話と絡めていきたいっていうのがあるので、うん、素晴らしい。なんかただかっこいいっていうだけじゃなくて、例えば東の国から何かやってきたみたいなとか。あ、なるほどね。なんで前広さんとかがそういうの考えてくれるんだったら、それに合わせて絡めて装備品も作っていきたいなっていう感じですね。軽めに今あれですね、責任転換しました前広さんが。そう、前広さん次第かなって。前広さん見てるかな、ね、どうでしょうね。見てるんじゃないですか多分、ね、多分見てると思いますよ、うん、です。なるほど、前広さんのせいだって、うん、前広さん言ってください、うん、あのっていう、もう振っちゃいました。わかりました、ありがとうございます。あ、これ聞いていいのかな次いきますよ、はい。ブラビューラーアートマやイブンスターコートのデザインについて、はい、優しい聞き方ですね。開発秘話はありますか。あなんでこれがピックアップされてるのかも俺ちょっとよく分かってないですけどブラビューラは、はい、あれですね、あの戦士のやつですよね、はい、なんで、そうです、そうです。あの基本グラフィックのチェックって、まあ、自分と最後にヨシピとかって感じですけど、はいはい、ブラビューラだけはあのヒロシ NQ が入ってきて、まあ、この方がいいなとかってあれだけ見てましたね。なんか暗躍してるんですよそういうところ。自分の興味があるところはちょいちょい来て、ちょいちょい来てこんなんどうなのとか、うん、そうそうそう、あ、なるほど、これさあっていうねソフトなタッチで、そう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 、これさあ、そう、あとは、はい、イブンスターコートあれですね、今戦機で、そうですね、戦機装備ですね。で戦機装備も結構苦労したっていうのがあって、もともとあれなんですよ、ゲロル、もともとっていうか今そうですけど、ゲロルトが作ったっていうので発注を受けたんで、ゲロルトって結構変な人じゃないですか、ね、まあ、あのニコイチョの時にも言いましたけど、ゲロみてえな最低なやつっていう実際問題夜間作ってる親父です、そうなんで結構攻めたデザインで作っていこうっていうのがあったんですけど、確かに攻めてるわ、そう、ちょっとね攻めすぎてさすがにないんじゃないかっていうのをどっかあのヨシピーとかと話してあって、なるほど、でそっからね、はい、あの調整は結構しました。なんでよく見るとアートだけでこうポロリしたやつとかから、はい、今の出てきてるデザインとかからちょっと変わってたりします。あ、なるほどね、うん、だって実装中に変わったやつも結構あったもん。そうですよね、うん、へえ、うん、言えないけどね、そう、しかもギリでそれ直してますから本当大変。あ、なるほどね、うん、割とじゃあいろいろあったんですね。いろいろありました。SE つけちゃったりしちゃってね。ギミックにね。とかちって申し訳ない。申し訳ない。いやいやいや。個人的にはですね、あの僕竜騎士やってるんですけど、はい、あの翼がこうなってたのが両方こうでよかったんじゃないかって。まあそれゲロルトに言ってください。これ竹尾さんでもダメです。俺でももうゲロルトがそうしちゃった。あ、なるほどね。打ち直しの時にこうまっすぐになるとか、ああ、ないですね。ゲロルト次第。そうですよね。わかりました。ありがとうございます。はい、あとはどうしようかな。あ、吉田 P の承認は得ていないけどこっそり実装したものがあれば教えてください。ああ、そう、結構グラフィックは、はい、伝えてるつもりなんだけどヨシピーから聞いてないけどもうできてんだって言われることは結構ある。あ、結構ある。で、キンキンだとこれ喋っていいのか分かんないですけど、はい、2.3 でまだ確定しないですけど入れたいと思ってるのは雨粒表現、雨がピシャピシャピシャって下で跳ねるような表現
入れてるのと、はい、あとは、ナイト、ナイトでかばうっていうのがこうかばってる相手が分かりにくいっていうのがあって、はい、分かりにくいんだ、もう それなんかあのラインを出せないから、そうそうそう、っていうのをやってたりします、ね、それあれだね、なんか分かるとこでしかね、こういやらしい感じでかばうとニップもらえるからっつってね、あのわざわざね、クイタワとかであのあチタンのエンチャントフレアが発動したの壁の向こうだとみんなごちゃっと集まってから、そこでかばうよっつって巨人からかばってニップ稼ぎするっていうのはあ、まあ俺やってましたね。そういうのも気づかれてるっすね。やっぱね、気づいてんのかな。次ね、もう結構あからさまに出るんで、あ、そうで、より稼ぎやすくなる。そうですね、縦最近やってるんで、あ、本当にいいな。そうです、はい、とそのとこですかね。なるほど、まあ、あといろいろやってみたりしますけど、はい、はい、そんなとこです。そんなとこですか、まあ、今とか話せんの。あ、わかりました。まあ、という感じであの本番もやっていくんですけれども、はい、大丈夫ですか、練習になりました。はい、だいぶ練習になりました。皆さんもね、また、はい、なんかこれ練習パーティーだから、これ練習パーティーです。そうですよね、周回前の練習パーティーですから。次本番ですから、本番だから。ああ、極が分かりやすい。怖いわ、本番。そう考えると、そうそう、次からこう若干時間があるんで、今の気持ちを忘れずに本番に臨んでいただければきっと大丈夫だと思います。はい、ただ問題は今よりも武雄さんを見る目は増えますので、ね、8時にシャキるんだよね。そうです、本番は8時です。なので、じゃあその前に復習しときます。よろしくお願いします。ということで、ご覧になっている皆さん、あの本番は8時です。ですので、あのもうちょっとお時間ありますけれども、時間になりましたらまた放送をご覧いただければ幸いです。ということで、テスト放送以上で終わりたいと思います。どうもありがとうございました。なんか一個告知していい？あ、そうだ、うん、なんかね、あのソニーのね、ファイナルファンタジー14の推奨のなんかスピーカーがね、はい、この間発売開始になったんですって。で、そう、あの言っとけってあの業務部に言われたんで。仕事ですね、はい、完全に仕事じゃないですか、それ。言いましたよ、俺。だから、ね、ついでに、だから明日ね、あの名古屋せっかく来たから、はい、名古屋のソニーショップ行ってみようかって、あの お昼ぐらいに、うん、なんかね、展示され14になんか流れてるらしいから、へー、ちゃんと流してるルーつって、こうちょっと手差し行こうかな。なるほど、じゃあお時間のある方、あの明日別にそんなのそちらにも、いや別に行っても何もできないんで、まあ指差し刺されるぐらいだったらいい。刺されます、ね、はい、わかりました、ありがとうございます。そぐらいということで、はい、もうあと大丈夫ですか、武雄さん。なんかね、自分大丈夫、大丈夫ですか、うん、はい、じゃあ改めて以上でテスト放送終わりたいと思います。どうもありがとうございました。ありがとうございました。いや、これはミキサーを、そうだよ、音下げないといけない。ありがとうございます。